よっしゃ、集団に追いついたみたいだぜ。ゴン。あれ、あいつどこ行ったんだ？レオリオ、私が合図したら左右バラバラに逃げるんだ。何？奴と我々では実戦経験において天と地ほどの差がある。二人まとめてかかっても勝ち目はない。私たちはこんなところで無駄な戦いをしている場合ではないんだ。今だ！なるほど、賢明な判断だ。やっぱダメだわ。たとえ売られた喧嘩じゃねえにしても、何にもしねえで逃げるなんて俺の性には合わねえんだよ。レオリオ！いい顔だ。間に合った。やるね、坊や。それ釣り竿？面白い武器だね。見せてよ、それ。てめえの相手は俺だ！仲間を助けに来たのかい？いい子だね。いい顔だ。いいね。いいよ。ゾクゾクしてきたよ。よし。実にいい。いい顔だ。安心して。君の仲間は殺しちゃいないよ。彼は合格だから。うん、君も合格。いいハンターになりなよ。
久か、そろそろ戻ってこいよ。どうやらもうすぐ二次会場に着くみたいだぜ。オーケー、すぐ行く。お互い持つべきものは仲間だね。一人でも戻れるね。いい子だ。